病室に君を置いてお医者さんと二人きり彼が僕に告げたのは君の命の短さ僕の何を使えばいい優しさそれとも厳しさどれを振り絞っても現実は笑わない大したことないって疲れてるだけだってすぐ退院できるよそしたらあの店でお祝いをしよう君もわかってたんだろう。だから余計に笑っていたね。痩せる体弾ませ、未来の話をした。お日様がもったいないね すぐ退院できるわそしたらあの店でおねだりするの君は頑張って嘘をついた本当期待したよ さよならなんて言えないくらい ありがとうなんて言えないくらい 夜が明けるのも見えないくらい 誰の言葉も聞けないくらい ただ立ち尽くしたあの夜を さないように涙流した涙流した